斉藤理恵と申します。今日は、体を使って手を軸にした、スライディングという、スライディングなんですが、技の名前は知らないんですが、やっていきたいと思います。結構ね、手のつき方だったりとか、腰の使い方によって、簡単にできる技だったり動きになります。そうすると、骨盤の動きが良くなったりとかですね、あとはそう手をグッと引くっていう動きもあるので、二度腕を使っていったりしますので、良ければぜひやっていきましょう。はい、それではまず最初にやることなんですが、ちょっと今日はですね、手のつき方っていうのを練習していきたいと思います。そうですね、ダンスをされている方、特に床技が得意な方はご存知だと思うんですが、必ず手は指からつかむ、手はしっかりつくってことですね。手をつくときにこう立ててつけちゃうと、どうしてもつき指をしてしまうので、必ず手はしっかりつける。で、これは私だけではないんですけど、私のポリシーというか、私が意識してやっていることなんですが、私は必ず手の手根の部分からつけていきます。はい、そうですね、これは私がちょっと整体をやっていた時期がありまして、整体の時もそうなんですけど、手根から床と仲良くなるためには、手と床に手を優しくつけたいんですね。で、その時にこっちから行くと痛いわけですよ。体を触る時、マッサージもそうなんですけど、体を触る時に指から入るのと指の圧がかかってきちゃうので、必ず反発、筋肉に対して反発をしてしまうっていうのもありまして、もちろんこの床に対してもこう入ると一気にここの指のところに力が入るので、指をやっぱり痛めてしまったり、あとはその反発力によってちょっとどうしても体が支えられないっていう状態になりますので、では私の場合はなんですが、ここの手根の部分、特にこの U字というか、親指から小指にかけての手のひらのここの部分を意識して、そこから優しく手の指先に対してつけていく、これを常に意識してます。そうすることによって、怪我の防止だったりとか、床と優しく仲良くなりやすい状態になりますので、よければぜひこの手から手根の部分からつくっていうのはちょっと覚えていただけたらなと思います。相当指が柔らかい方だったら優しくつけられるかもしれないけど、見え方としてやっぱりちょっと不安要素が残るんですよね。多分やってみていただくと分かると思うんですけど、手を手根の部分からつけると床が優しい動きになる、ツイスト、なんていうんですかね、一人ツイスターでもいいんですよこういう感じでまずちょっと練習してみてください。じゃあ5秒くらいやってみましょうか。手の手根から指に対して、手根から指、何それ。で、次に、練習していただきたいことが、体を引き寄せる、手で押さえて体を引き寄せる、それはこっちから端っこから体を引き寄せる、ワニって逆に押すでもいいです。この時も手根からつけて引っ張る、手根からつけて引っ張る、押す、1、2、3、4、1、多い3、これだけです。じゃあこれを、そうですね、っていうの、ここ多分ね、ここ
手根からつけてキュッて止めればグッて入りやすいというかシュッてそっちに行きやすくなりますので、じゃあ5歩ずつ行きましょうか。まず横から、あのどこ向いてもいいです。1、2、3、4、5、5歩だとちょっと分からないから6歩にしましょうか。反対側も1、2、3、4、5、6。今ちょっと狭い範囲でやってるので、あんまし移動はないですが、大きいところでやってる方はもう大きく動いても大丈夫です。はい、これね、こっち顔が見えてないとね、ついてきてくれないんですよで次にやってもらうのが、次は片手でお嬢様座りで、片手でよいしょ、2、3、これだけでいいです。1、2、3、4、5、これをじゃあ何往復、2往復してみましょうか。もう1往復していきましょうか。1、2、これ、ね、下が滑りやすいと滑りやすいですね。反対側もよいしょ、1、2、3、4、5、次に行く方の進行の方に手を置きます。行く方の進行の足を前床に下ろします。反対側の足は立てます。ここからまず手をつけます。そこに体を寄せていくんですが、寄せるときにこの立ててる方の足で少しお尻を浮かせます。よいしょ、いきましたか。そのときにできたら浮かせるんですが、浮かせると同時にこの寝かせてる方の足を少し前に出した方がやりやすいかな。もちろんやり方としては小指の外側の裏側をつけるっていう場合もありますし、寝かせるっていう場合もあります。まあジャンプするんだったら別に大きく浮くのでもっと大きく出せるんですが、今日はまず簡単にできる状態としてまずは軽く滑らせる程度でいいです。20〜30cmでも45cmでも50cmでもいいですけど、軽く滑らす程度で手をまずつけたら、そこのこの手に乗るように少し足を滑らせます。その時にこっちの足でお尻を上に持ち、よいしょ、手に持ってく、手、よいしょ、手に持ってく、手、お尻持ち上げる、足、反対側に行きますね。手のところに足を軽く持ってきて、お尻持ち上げて、寄せて、で、お尻上げながら足持ってくる、で、お尻上げながら足持ってくる、これだけです。すごい簡単でしょ。これをじゃあもう一往復3回だけいきます。1回 3回行って3回で持ってきます。で、足持ってくる、で、足も上げて持ってくる。斜め後ろにちょっと引いた方が手の肩の上にしっかり乗れる場所に持ってきた方がやりやすいですね。で、足持ってくる、これあれです。反対側行きます。で、足持ってくる、で、足持ってくる、で、足持ってくる、これだけです。次、最後ですね、完成形、滑らすだけ、今のを滑らすだけです。手はもちろん先ほども言ったように、手の手根の部分からつけていきます。こっちからつけると危ないですからね、突き指いつしても構わなくなっちゃうので、
やっぱり体っていうのは手本になってきますので、優しくつけてあげる。このこうやってつけるのとやっぱり違いますよね、少しね。なのでぜひ優しくつけて、それでお尻を持ち上げたと同時に足を前に出して、今度は滑らせます。しっかりこの足をつけたところの足からうんと持ってくる。で、足を持って、もうちょっと軽くジャンプする。で、足持って、で、足持ってくる。こっちの足でも後、なんていうんですかね、ちょっと蹴るようなイメージですかね。で、足持ってくる。はい、もうちょっと素早くいきます。滑らせていきます。こういう感じですかね。よし、もう一回いきます。よいしょよいしょよいしょ。こうするといろんなところに効果だろう。まあ、で、いきますよと。はい、まあいろんな技がこんな感じで、そうですね、そんなに難しくなく大人の方でもできる技だと思うので、で、なおかつ手もうこの時に、あ、なんですかね、注意点としてなんですが、手が曲がっちゃうとどうしても、ああ、手が曲がれなくなっちゃうので、よし、ロックするっていうわけじゃないですけど、しっかり乗せて体が起こせるような状態、どこにいても大丈夫なように、つっかい棒となってる感じで、床と90度っていうのもちょっと意識してもらったらいいかなって思います。はい、まあ、こういう技もあるので、ね、これやるだけでも体が結構全身熱くなってきたりしますので、もしよければやってみてください。はい、今日もありがとうございました。またやっていきますので、もしよければチャンネル登録よろしくお願いします。ではまたね。いつもご視聴ありがとう。